息を弾ませながらネオンの光る道を走る。豪華なレストランの並ぶ街なだけあって、道行く人は皆きれいな格好をしている。スーツ姿で汗をかいているのなんて俺くらいだろう。そんなこと気にも留めず俺は走っていた。交際を続けて4年になる彼女、村上舞香とのディナーの約束の時間はもう過ぎてしまった。会社を出るときに遅れると連絡はしたけれど、きっと心配しているに違いない。少しの遅れを気にしたことのない舞香だ。きっとこのくらい気にしないよと笑うだろうが、待たせたくないのは俺の意地だ。舞香は俺の会社の取引先、村上商社の社長の娘でもある。会社の付き合いで出会い、すぐに意気投合して付き合い始めた。平社員の俺と社長令嬢なんて身分違いもいいところだろう。舞香に一度だけその話をしたことがある。そんなこと気にしてるの？と笑い飛ばされてしまったが、だから俺も少しでも舞香と対等に並んでいたいと思う。今日遅れたのは会社の会議が長引いたからだ。でもそのおかげで舞香にいい報告ができそうだった。このプロジェクトが成功すれば、きっと胸を張って舞香と肩を並べられる。俺は胸を高鳴らせ、レストランへ向かった。遅れてごめん。舞香はとっくにレストランの席に座っていた。春雄くん、全然。案の定、舞香は気にしていなさそうに手を振る。けれど、いつもより表情が暗いような気がした。ディナーの間、今日の出来事などを話した。その間も、やはり舞香はいつもと違って暗く上の空だった。舞香、どうかした？デザートが運ばれてきたタイミングで、やはり舞香の様子が気になって尋ねる。舞香ははっと息を飲んだ。何が？いや、いつもと違う気がして、体調悪い？舞香は目を伏せ、やがて俺に視線を戻した。別れよう。突然の言葉に、俺は一瞬何を言われたのかわからなかった。やっぱりさ、釣り合わないと思うんだよ。私と春雄くんじゃ。ちょっと待って、何を。だから、舞香は息を吸って吐き捨てるように告げた。こんな安いディナーご馳走したくらいで、いい気になられてもね。頭を殴られたようだった。貧乏人と付き合っていられないよ。舞香はそう言うと席を立ち上がった。その場に残された俺は、まだ手のついていないデザートをぼんやりと見つめていた。ディナーの日から1ヶ月経った頃、職場での昼休憩中、誰かが俺の肩を叩いた。なあ、風間、招待状もらった？大倉さん。声をかけてきたのは大倉正樹。俺の所属するチームの部長だ。って村上商社とトリプル S 総合商社のですか？うわ、すごい怒ってるな。わざわざ社名で言うとこなんか特に。俺は大倉さんの言葉を無視してコンビニ弁当の蓋を開ける。もちろん招待状は届いた。会社に結びつきの強い人同士が結婚するので、関係部署には全員に届けられたのだ。きらびやかに装飾された結婚式の招待状。全員に配られたのは分かっていて、それでも俺は一体どういう神経してるんだ、と腹が立った。結婚式の主役は、どちらも取引先の社長の子供だ。新郎は日本で有数の総合商社、トリプル S 総合商社の社長息子。そして新婦は村上商社の社長令嬢、村上舞香だった。貧乏人と付き合えないというだけある。俺と別れてたった1ヶ月で他の人間と結婚。その上、相手は大企業の御曹司だ。これほどの仕打ちはないだろう。多分これ断れないけど大丈夫か？
大倉さんは黙々と弁当を食べ続ける俺にそう言った。多分大倉さんはそれを気遣って話しかけてくれたんだろう。大倉さんは俺とマイカが付き合っていたことを知っているから。そう。俺と大倉さんのチームが関わるプロジェクトには今後村上商社も関わってくる予定だった。今度の会議で直接社長たちにプレゼンをして承認されれば本格的に動き出す。大事なプレゼンを前にこの結婚式に出席しないわけにはいかない。大丈夫ですよ。仕事とプライベートは分けてます。大倉さんを安心させようと笑いかける。俺の様子に大倉さんはまだ何か言いたげだったが、うなずき返して去っていった。そして結婚式当日、参加者は都内のきれいな教会に集められた。きれいな教会だなあ。大倉さんは感嘆の声を上げる。確かに社長一家同士の結婚式とあって大きくてきれいな教会だ。参列者たちが集まっているロビーに行く途中、廊下の向こうから女性が歩いてくるのが見えた。マイカだ。思わず足が止まる。マイカは迷いのない足取りで俺の方に歩いてきた。来ると思ってなかった。来たいわけじゃなかったけど。冷たいやりとり。たった1ヶ月前にはこんなことになるとは想像もしなかった。マイカは小さくため息をついた。本当よく来たよね。ご祝儀だって大した額を出せるわけでもないのに。また金の話が出て、俺は唇を噛みしめた。貧乏人にはこの教会は似合わないよ。帰ればいいのに。吐き捨てるようなマイカの言葉に腹の底から怒りが湧き上がった。同時にひどい違和感を感じた。マイカはこんなに金にこだわる人間だっただろうか。マイカ、そろそろ衣装のどうかしたのか？そこへ村上社長が現れた。取引先の村上商社の社長でマイカの父。マイカと付き合っている頃、俺とも数回会ったことがある。マイカと向かい合う俺を見て、村上社長は驚いたような表情をした。この人は大事な取引先の社長だ。村上社長の前で怒ってはいけないと強く自分に言い聞かせる。それでも体を渦巻く怒りは消えなかった。とにかくここから立ち去りたい。すいません、体調が悪いので今日は。しかしその瞬間誰かが俺の腕を掴んだ。じゃあ帰りましょうよ。俺は驚いて腕を引く人に視線を向ける。参列者だろうか。薄い黄色のドレスに身を包んだきれいな女性だった。ほら行きましょう。女性は俺に目配せをしてくる。その強い瞳には有無を言わせない強さがあった。ひとまず話を合わせた方がいいのだろうか。その人を戸惑いながらマイカを見ると、マイカは目を見開いている。マイカの表情は一瞬歪んだものの、すぐに強気な表情に戻った。春尾くんもお幸せに。さあ、こっちに。謎の女性はそう言って俺の手を引き、マイカと村上社長に向かってにこやかに会釈をした。マイカと村上社長と別れた後、ぐいぐいと俺の腕を引く女性を慌てて呼び止める。帰ると言ったのに、彼女は全く出入り口とは違う方向へ歩いていた。すいません。どこに向かってるんですか？ここです。ろくに説明もないまま連れてこられたのは小さな会議室のようだった。ここは臨時の控え室みたいなものです。女性は肩をすくめる。そして会議室のドアを開け、俺を招き入れた。部屋の中にいた人物を見て、俺は思わず目を見張った。あなたは？はじめまして、外山和也と言います。きっちりと整えられた髪に白いタキシード、そしてどこかで見たことのあるその顔。もしかして
トリプル S 総合商社の、あはは、はい、今日の新郎です。驚いた様子の俺に人の良さそうな笑顔をこぼす。今日、マイカと結婚をする張本人が目の前にいる。怒りの前に困惑が浮かんだ。この女性は誰なのだろう。なぜわざわざこんな方法で俺をここに呼んだのだろう。立ち尽くす俺を気にも留めず、彼らは当然のように会話を始める。あれ、マイカさんは連れてこなかったの？村上社長がいて連れてこられなかったのよ。風間さんをちゃんと連れてきただけ褒めてほしいわ。むすっとした女性に富山さんがごめんと笑いながら謝る。これは一体。すいません。富山さんが慌てたように俺に向き直る。状況がわかりませんよね。説明しますね。富山さんの横に女性が並ぶ。寄り添う二人の雰囲気は恋人のそれだ。俺は余計に困惑した。俺の手を引いた謎の女性が一歩前へ進み出る。私は今野リーナです。和也の元恋人。状況を読み込めない俺に富山さんが話し始めた。トリプル S 総合商社の社長息子である富山さんと村上商社の社長令嬢であるマイカ。二人の結婚は互いの会社社長である親が決めたことなのだという。トリプル S 総合商社が新規事業の開拓のために村上商社に出資することになり、その縁もあって縁談がまとまったらしい。確かに長らく村上商社は経営不振が続いている。つまりこの結婚は会社の出資のためのものだったのだ。そう考えてマイカの先ほどの表情を思い出す。春尾くんもお幸せに。あの時マイカが一瞬泣きそうだったのは、マイカは家の事情で結婚を断れなくなってしまった。だから俺にあんな態度をとって身を引こうとしたのだ。お幸せにはきっと。俺は唇を噛みしめた。俺はリーナと結婚したいと思っています。富山さんが隣に並ぶ彼女に微笑みかける。今野リーナと名乗った女性も嬉しそうに微笑んだ。それなのに海外から帰ってきたら突然この結婚のことを告げられて、俺に反論させないためにこの式も急なものでした。父親に反発したものの向こうの家との決定だと言って聞き入れてもらえなかったらしい。今日が最後のチャンスです。富山さんがまっすぐに俺を見つめる。マイカさんにあなたという彼氏がいたことは聞いていました。だからぜひ協力していただきたいんです。もちろんです。富山さんは嬉しそうにうなずいた。しかし次の瞬間、その顔が曇る。問題はマイカさんのお父さん、村上商社の社長さんのことです。うちの父親は村上商社さんに代わる新規事業の参入先を提案すれば折れてくれる可能性があります。ただ村上社長に関しては富山さんは言いづらそうに口ごもった。そう、村上商社にとってこの結婚、そして出資は生きるか死ぬかの大問題だ。救世主たる富山さんたちの手を離すわけにはいかない。説得は困難を極めるだろう。眉を寄せる富山さんに俺が進み出る。それなんですが、俺に任せていただけませんか？考えがあるんです。俺と富山さんたちは父親たちの目を盗んでマイカの控え室にやってきた。マイカにも事の次第を説明するためだ。富山さんが入室を請うと、部屋の中から了承を告げられる。富山さんの目配せを受けて、俺が部屋に入った。部屋に入ってきた俺を見て、マイカが目を丸くする。俺もマイカに見とれていた。そこには真っ白なウェディングドレスに身を包んだマイカがいた。
窓から差し込む火の光を受けて、全身が光って見える。なんで春男が？慌てたような声で我に返る。俺はマイカに駆け寄った。俺の話を聞いて、マイカ。マイカは驚いたように体を固くする。俺は一つ一つ言葉を探しながらマイカに事情を説明した。この結婚を阻止するという話が見えてくると、マイカの目にみるみる涙が溜まっていく。私じゃダメだと思ったのに。話を得るとマイカが絞り出すように言った。ダメって？私の家は会社同士の出資とか、そんなわけわからないことで結婚が決まっちゃうような家なんだよ。マイカの声は震えている。春男といたら、私の家のことで春男にまで迷惑かけるかもしれないのに。そうか、マイカは俺を会社のいざこざに巻き込まないために引き離そうとしていたのか。マイカが泣き始めたのがわかる。俺は何度もその背をさすった。チャペルにはたくさんの人たちが集まっているようだ。美しい音楽が鳴り始めた。ウェディングドレス姿のマイカと父親の村上社長が入場している頃だろう。俺はそれをチャペルの外で感じていた。本当にこの演出いりますかね。少し離れたところにいる今野さんに訴える。今野さんは当たり前でしょとガッツポーズを送ってきた。もう腹をくくるしかなさそうだ。行くよ。今野さんの合図とともにチャペルの扉が開かれる。俺は緊張する胸を押さえ、扉の中に駆け込んだ。式の最中に失礼いたします。俺は力の限り大きな声で叫ぶ。チャペルにいた人々の視線が一気に集まるのが分かった。聞いていただきたいことがあります。俺は村上社長と腕を組むマイカを連れ去って壇上に上がった。新郎の富山さんの横にいつの間にか今野さんが立っていた。ざわめき始めたチャペルで富山さんが大きな声を上げた。この結婚は私たちの了承がないまま進められてしまったものです。私たちにはそれぞれ本当に結婚したい相手がいます。富山さんの声にチャペルが静まり返る。今さら何を言い出すんだ。最初に声を上げたのは村上社長だった。マイカを壇上から下ろそうとしているのか、こちらにずかずかと歩み寄ってくる。俺は村上社長の前に立ちはだかった。少しだけ私の話を聞いていただけないでしょうか。村上社長は急に近づいてきた俺に驚いたのか、一歩後ずさる。俺は緊張を落ち着かせようと息を吸い込んだ。これからお話しするのは、現在我が社で進められている新しいプロジェクトについてです。以上がプロジェクトの概要です。俺の口頭でのプレゼンが終わった後、チャペルは静まり返っていた。うちのメーカーが進めているプロジェクト。これはマイカに振られたあのディナーの日にようやく決まった俺の渾身のプロジェクトだ。これは取引先である村上商社をも巻き込む大きなプロジェクトになる予定だった。結婚が破談になったとしても、これがあれば村上社長の会社を救えるかもしれない。だから本来なら来週行うはずだったこのプレゼンを簡易とはいえ急遽今日行うことにしたのだ。これ結構すごいことなんじゃ。うちの商社との合同プロジェクトってことだよな。招待されていた村上商社の社員たちがざわめき始める。俺はまだ拳を握りしめて村上社長を見つめていた。村上社長は手に汗を握る俺をじっと見つめる。君の熱意は分かった。そうしてマイカと富山さんに目線を移す。マイカと富山和也君との結婚は考え直そう。背後で富山さんと今野さんの歓声が上がる。すると、いや、恐れ入ったよ。拍手が聞こえてそちらを向く。
拍手していたのは新郎の父、トリプル S 総合商社の社長、富山英二さんだった。いいプロジェクトだ。内容をもう少し精査して、ぜひうちからも出資を検討させてほしい。それって。ああ、結婚が条件とはもう言わんさ。うちの息子も真に愛する相手がいたようだしね。父親のその言葉に、富山さんと今野さんは笑いながらこれ見よがしに腕を組んでみせた。ハッピーウェディング。あの結婚式から半年。バラの咲くきれいな庭。フラワーシャワーの先に笑顔の富山さんと今野さんがいた。ゆっくりと階段を降りながら顔にかかる花びらを互いにとっては笑い合っている。俺とマイカは富山さんたちの結婚式に参加していた。お休み取れてよかったね。隣のマイカが俺の肘をこづく。今日まで俺はプロジェクトが忙しくて休暇もままならなかったのだ。大倉さんやチームの人たちの助けでなんとかこの式に参列することができた。村上商社は少しずつではあるが経営回復の兆しを見せている。トリプル S 総合商社とも良い関係を築けているようだ。その証拠にマイカの笑顔も増えた。笑顔にあふれたウェディングドレス姿の今野さんを見て、マイカがため息をつく。ああ、次はどんなウェディングドレス着ようかな。どんなの着せてくれるのかな。マイカがわざとらしく大きな声を出す。マイカの言葉に俺は肩をすくめた。お前、俺にあの時以上高級なドレスねだるなよな。後で聞いた話では、富山さんとの結婚式で着ていたあのドレスは目が飛び出るくらいの値段だったらしい。あんなのねだられたら生活が吹っ飛んでしまう。別に値段の話はしてません。おどけたようにマイカが言う。あれは誰の隣で着るのかが重要なんです。そう言って笑うマイカの笑顔は眩しい。マイカちゃん。マイカの名を呼んだのは今野さんだった。手にブーケを持っている。行くよ。今野さんはブーケを持ったままこちらに手を振る。マイカははっと目を輝かせて今野さんの方へかけていった。ブーケトスって指名制だったっけ？首をかしげながら空高く舞うブーケを見守る。その花束はふわりと舞いながらマイカの手に収まる。嬉しそうにこちらにブーケを掲げるマイカを見て、幸せにすると改めて誓うのだった。